おはようございます。今日もですね、和歌山の動画になります。これからですね、後ろにある妙法山というですね、山をこの自転車で登りたいと思います。妙法山っていうのは和歌山を代表する激坂と呼ばれるですね、とてもきつい坂になっております。今、激坂って言いましたね。いたんですか。いたんです。いやこの2日間、はい、ためにためた、美味しい和歌山のごちそう、カーボローリングいたしました。はい、今日のために、挑戦してきたと言っても、過言ではないんじゃないでしょうかね。なるほどなるほど。これから頑張ってね、はい、たいと思います。なるほど。妙法山でそのカロリー爆発させて、カロリー消費させたいなるほどね、はい、ということで今日は松永君もねしっかりと参加します、はい、で、もう一人ですね、和歌山のサイクリスト宮園さんと、今日は3人で楽しくね走りたいと思いますので、ぜひよろしくお願いします。それでは早速行きましょう。レッツゴー。めちゃめちゃ綺麗な景色です。ドーン。止まりましょう。はい、ということでですね、頂上登りきるとですね、ドーンとね、めちゃめちゃいい景色が待ってます。やっぱおすすめですか、ここは。はい、もうね、ここ来たらぜひ登ってきてほしいんですけども、あれ、おお、さっそうとや来た。絶景。山。絶景。いやでもね、いいんじゃないですか、自分のペースでね。ゴールできたらいいんです。ゴールできればみんな優勝ですよ。そうなんですよ。ということでね、今ね見えてると思うんですけども、あっちの方に、今朝マグロのね競りを見たと思うんですけども、桂漁港があります。そう見るとね、結構登ってるよね。うわーうわうわうわっつって、で、後半めちゃめちゃ激坂なので、坂好きの人は結構楽しめる、ヒルクライムルートなのかなと個人的には思います。もしもね、和歌山来た際は妙法山ぜひねヒルクライムしてみてはいかがでしょうか。この絶景はなかなかね見れないですよ、これはね。さあやってまいりました。よっしょ。はい、那智の滝、世界遺産です。すげえ迫力ですね、これね。はい、こちらがですね、世界遺産の那智の滝です。落差がですね、一番上から一番下まで、133メーターというですね、めちゃめちゃ高いです。日本一の滝と呼ばれている滝です。和歌山来た際はこれもぜひ見てみてください。今からですね、熊野古道大門坂という坂をね登っていきたいと思います。はい、ですね、こんな杖とかがねあるんでね、ちょっとこう登るのしんどいなっていう人はこういうのがあると登りやすいと思います。じゃあ行きましょう。石畳ですか。歩きづらいですけども雰囲気があっていいです。
足元はね気をつけてくださいね。僕は SPD シューズで来てますけど、 SPD、SL とかルックとかそういったシューズで来てる人は気をつけてください。結構先まであります。アウチ。ちなみにこう横にこう立ってる木は杉の木です。花粉症の人は、対策をして登った方がいいと思います。和歌山800のお立ち寄りスポットということでですね、じゃん、上倉神社に来ました。ちょっと早速登っていきましょうか。壁のような激坂が待っております。試しに僕ちょっと途中まで登っていきましょうかね。はいはい、壁です。これはやばいです。ロッククライミングっぽく。よいしょ。お時間がある方は登ってみてください。すぐに心拍が上げられます。はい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 。うわ、結構迫力がすごいなこりゃ。さあここがですね、熊野カンペを見ます。熊野早玉大社のご神体でもあるごとびき岩になります。なんでこんなところにこんなでかい岩があるんだろうということで、どうやらこれはカエルに見えるらしいです、ね。僕はどこから見ればカエルに見えるのかななんて、さっきから見てるんですけども、もしもねこちらに来られた際は市街をねダーンと一望できるのですごく絶景なので、合わせてね見に行って立ち寄ってみてもいいんじゃないかなと思います。かなり絶景です。今朝ね、朝一でマグロの競りを見たんですけども、その時から僕はマグロが食べたいなと思ってました。はい、来ましたね、葛城。こちらで今回はマグロ丼を食べたいと思います。早速行きましょう。シュワッドン。お邪魔します。じゃあいただきます。いただきます。はい。醤油をね。まず僕はここに溶かして、そうもうね不定期で今のね解体ショーをやっていて、一般のお客さんにこう喜んでもらうために、葛城さんでは、やってますんでね、皆さん運が良ければ見れると思います。よし、じゃあいただきます。まずマグロだけいこうかな。めちゃめちゃ美味しい。美味しいですねこれね。やばいですねこれね。これに来ないと食べれないものだと思うので、ぜひね行ってみてください。はい、大将はすごいザ大将って感じの粋な感じの方なんでね、ぜひいろいろ聞いてみるといいと思います。はい、皆さん、私は今どこにいるでしょうか。はい、ということで私はですね今大湯の原というですね、この日本一でっかい鳥居の、ちょうど真下に今います。これね高さね34メーターってめちゃめちゃでかいです。もうここからね僕が今どこにいるかどうか全然わからないと思うんですけども、熊野本宮大社のシンボル的なものになってますので、たくさんの観光客の方がねよく来られます。はい、今私が来ているところはですね、入浴できる温泉としては唯一世界遺産の壺湯に来ております。
ここはですね、まあちっちゃいんで2、3人くらいで30分くらい交代でこう交代していく、そんなような、温泉になってますんで、まあぜひね利用してみてはいかがでしょうか。ちなみに中はこんな感じになってます。はい。ね、ちょっと神秘的な雰囲気になってるのかななんて思います。はい、ということでね、ここはですね、滝の灰というところになります。滝の音がゴーッと聞こえると思うんですけども、ここの特徴は何といってもですね、いろんな形に開いた穴がね、そこら中にこうあります。まあ、穴の開いた岩ですね、それがそこら中にドーンと200メーターぐらい続いていて、で、この水の透明度がめちゃめちゃ綺麗なのが、特徴的です。アルベルト・コンタドールもここに来て写真を撮ってたらしいです。なので皆さんもぜひね、遊びに来てみてはいかがでしょうか。僕が走ってきたところね、左手に見えてたのが、一枚岩というところになります。これはですね、めちゃめちゃとんでもなくでかいんですけども、実は1個の岩、1枚の岩でできてます。岩はですね、和歌山800の、モバイルスタンプラリーのスタンプポイントの一つになっております。で、このモバイルスタンプラリーっていうのは、まあ、こういうのがあるんですけど、はい、まあ、携帯ね QR コードログインすると、ゲットできるんですけども、まあ、せっかくなんでちょっとねあっちにもあるんで、あっちに行ってあれですか、見せましょうか。ほんなら和歌山800モバイルスタンプラリーって書いてあって、道の駅一枚岩と書いてあるんですけども、この QR コードを読み込んでスタンプラリーをするとですね、とんでもなく和歌山全国を回るスタンプラリーで、非常にハードなスタンプラリーになると思うんですが、このスタンプラリー全部集めるとですね、抽選でトレックのロードバイクが1名様に当たったりとか、全ての山岳ポイントを獲得した方はオリジナルジャージ当たったり、サイクロストの優しい宿のペアチケットが当たったりとですね、豪華プレゼントが当たるので、まあ、もしよかったらねチャレンジしてみてはいかがでしょうか。一応ね、この第1弾は3月24日までで、ちょっともうすぐなんですけども、第2弾もねやる予定なので、今はゴールデンウィークとか使ってね、10連休フルに和歌山で、使ってもいいんじゃないかなと思います。はい、ということで、お疲れ様でございました。今日は世界遺産巡りライドということでですね、さまざまな世界遺産をメインに自転車ロードバイクで走ってきたわけなんですけども、今日泊まるところはこちらでございます。月の瀬温泉ボタン荘ということですね。この宿はですね、まあ、宿はもちろんのこと、こちらにサイクルステーションもあってラックなんかもあります。で、空気入れとかも貸してくれるところで、レンタサイクルもやっているような、まあ、すごい自転車に優しい宿になります。今日はこちらで、泊まって、休みたいと思います。一日お疲れ様でした。ありがとうございました。また、次回の動画をお楽しみに。もしもね良かったと思った方はぜひねグッドボタンよろしくお願いします。じゃあ私は温泉に入ってきます。さらばじゃせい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 。